祇園精舎の鐘の声、諸行無常の響きあり、伽羅双樹の花の色、乗車、必須の理を表す。さっくり平家、さっくり読んでまいります。典法は中央公論社巻、平家物語絵巻第4巻。かなり中途半端なところで一日空いておりますが、続きから読んでまいります。平家物語絵巻巻の4下、ヌエのこと第3段。衆生、御寒のあまりに獅子王と申す御剣を下さる。氏の左大臣殿、これを賜り継いで、よりまさに多番とて、御前の膝端をなからばかり折りさせたもを折り伏し、これは疼き10日余りのことなれば、雲井にほととぎす二世三世訪れて通りければ、左大臣殿、ほととぎすなおも雲井にあぐるかなと仰されかけたりければ、よりまさ右の膝をつき、左の袖を広げて、月を少しそばめにかけつつ、ゆはり月のいるに任せて、ごめんなさい、弓張り月ですね、弓張り月のいるに任せてとつかまつり、御剣を賜りてまかりいず、このよりまさの今日は武芸にも限らず、華道にもまた優れたりとぞ、時の人々感じ哀れける。さて、かの変化のものをは、うつお舟に入れて流されけるとぞ聞こえし。現代語訳。ちょっと待ってくださいね。なんかネットの接続がちょっと不安定なようなので、何か不都合があったら切れるかもしれませんが、よろしくお願いします。現代語訳。この絵、天皇は頼政の武勇に御感斜めならず、獅子王という名剣を下賜された。氏の左大臣頼長がこれを取り継いで頼政に手渡そうとして、御前の階段を半分ほど降りたあたりで、時は4月余りのことなので、空にホトトギスが二声三声鳴いて飛び去った。すぐさま左大臣が、ホトトギスなおも雲井にあぐるかなと上の句を読まれた。ホトトギスが空高く鳴いてゆく、そのように頼政も今宮中に武勇の名を挙げたことよ。すかさず頼政は右膝をつき、左の袖を広げて、月を横目に眺めながら、弓張り月の入るに任せて、と下の句をつけ、御剣を押しいただいて退下した。弓張り月が西の山陰に入ろうとしましたので、弓を射たところ、まぐれに当たり居当てました。かの頼政は武芸に欠けても勇士であるだけでなく、華道にも優れている人物だと人々は等しく感じ入った。ところで、かの妖怪変化の死骸は丸木舟の中に封じ込めて遠くの海へ流されたということである。結局ヌエだったんですかね。さて、では続き第4段。また王法の頃追い、二条の院御在位の御時、ヌエという家長を近中に泣いて、
しばしば心筋を悩ましい立てまつることありけり、しかれば洗礼に任せて頼政をぞ召されける。これは5月20日余り、まだ宵のことなるに、ぬえただ一声訪れて、二声とも中ざりけり、目指すとも知らぬ闇ではあり、姿形も見えざりければ、やつぼをいずくとも定めがたし、頼政が計りごとに、まず大かぶら取りてつがい、ぬえの声したりける代理の上へぞ居上げたる。ぬえかぶらの音に驚いて、虚空にしばしぞひひめいたる。次に小かぶら取りてつがい、ひふっと生きて、ぬえと並べて前にぞ落としたる。近中ざざめきわたって、頼政に御意をかづけさせおわします。この度は大井の帝の右大臣金吉公の賜りついで、頼政にかづけさせたもうとて、昔の陽遊は雲の外の狩りを行き、今の頼政は雨の中のぬえをいたりとぞ感ぜられける。さつき闇名を表せる今宵かなと仰せられかけたりければ、頼政誰かう時も過ぎぬと思うにとつかまつり、御意を肩にかけてまかりいつ。現代語訳。また王法の頃、西暦1161年から63年、二条天皇在位の時、ぬえという会長が、鳥なんですね、宮中で泣いてしばしば天皇の御心を悩ませていた。そこで洗礼によって頼政が召された。時は5月20日過ぎの宵のこと。ぬえはただ一声泣いただけで、二声とは泣かなかった。闇夜ではあり、姿形を見定めることができないので、矢を射る的が定められない。頼政は計略を巡らした。大かぶらの矢を弓につがえて、ぬえの声が聞こえた代理の空に居上げた。ぬえはかぶら屋のうなりに驚いて、ひひっと鳴き声を立てた。次に小さなかぶら屋をつがえて放つと、見事ぬえを射抜いた。ぬえとかぶら屋は共に宮中の庭に落下した。まだ続きですね、ごめんなさい。宮中は等しくどよめき、頼政には御意が可視された。その時は大井の帝の右大臣金吉がそれを受け取って、頼政の肩にかけながら、昔諸越の楚の国の弓の名手楊勇気は遥か雲間の狩りをいたというが、この頼政は真っ暗な雨の夜にぬえをいたことよと感心をなさった。そこで、さつき闇名を表せる今宵かな、さつき闇の真っ暗な中で、今夜こそ武勇の名を表したことよと紙の句を読んだ。すると頼政は、誰かれと、黄昏時も過ぎぬと思うに、あれは誰ともわからない黄昏時も過ぎたのに、計らずも名を表したことでしたと下の句を継いで、御意を左肩にかけて退出していった。ぬえって鳥なんですかね。でも屋根の上によく出ますよね。それでは続き、第5弾原文。その後伊豆の国賜り
子息なかつな頭領になし我が身三味して丹波の五箇の庄若狭の東宮川を治業してさておわすべかりし人の吉亡謀反をこいて宮をも失い参らせ我が身も子孫も滅びぬるこそ歌てけれ。現代語訳。その後頼政は伊豆の国を拝領した。その嫡男中綱は伊豆の神に推し、自らは三味に奨助された。丹波の五箇の庄若狭の東宮川の地を所領として治業した。悠々自適の余生ではあったはずの人なのだが、よからぬ謀反を起こして高倉の宮をも落命させ、自らも子孫も滅びることになったのはまことに情けないことであった。確かに。というわけで、以上、平家物語絵巻牧野第4下ぬえのこと終わります。というわけで次ですね、次は三井寺炎上。サムネイルを少し変えます。三井寺炎上のこと第1弾。日頃は三門の大主こそ八甲の乱りがわしき訴えつかまつるに、この度はいかが思いけん穏便を存じて音もせず、しかるをなんと三井寺同心して、あるいは宮受け取り参らせ、あるいは御迎えに参る上、これもて朝敵なり、しからば奈良をも寺をも攻めらるべしと聞こえしが、まず三井寺を攻めらるべしとて、同じき5月27日、大将軍には左兵衛の神智盛、副将軍には薩摩の神忠則、都合その税1万余き御成寺へ発行す。寺にも大衆1000人、兜の大締め、貝立て書き、酒もぎ引いて持ちかけたり。現代語訳。日頃は三門すなわち延暦寺の大衆こそは発行して無法な訴えを起こすのが常であったのに、この度はどうしたことか、穏やかにことを荒立てないようにと静まり返っていた。しかるに興福寺と三井寺すなわち御成寺が同心して、高倉の宮望人王を受け入れたり迎えに参ったりしたというのはまさに朝敵としての行動である。そのためなら興福寺も三井寺も追撃攻撃すべきだとのことで、まず三井寺を攻めるため同じ治承4年、西暦1180年5月27日、大将軍には左兵衛の神平の智盛、副将軍には薩摩の神平の忠則、総勢1万騎余りの軍勢で三井寺へ向かって進歩した。三井寺では大衆1000人が武装して盾を打ち並べて垣根のように作り、酒もぎを張り渡して待機していた。原文、宇野国、第2弾ですね。宇野国より矢合わせして一日戦い暮らし、夜に入りければ大衆伊下宝芝原に至るまで304人撃たれぬ。よい戦になりて暗さは暮らし、官軍寺中に攻め入って火を放つ。やくるところ本学院、上級院、新入院、検温院、大法院、小流院、普賢堂、兄弟歌唱の本部並びに本尊と八犬士面の大講堂、主老、教蔵、勘定堂、
御法善人の社団、今熊野の御法殿すべて、道者東廟637宇、大津の財家1853宇、並びに地匠の私たまえる一切経7000余巻、仏像2000余体、たちまちに煙となるこそ悲しけれ。書店五名の楽しみもこの時長くつき、龍神三熱の苦しみもいよいよ盛んなる乱とぞ見えし。現代語訳。宇の刻、すなわち午前6時ごろ、両軍が矢合わせを開始して、一日中熾烈な戦いを展開し、夜になった。三井寺側は、首都をはじめ荒法師の連中300人余りが討ち死にをした。やがて宵草となった。暗さは暮らし、六原軍が寺に攻め入って火をかけた。消防の消防焼いて失った道宇は、本学院、上記院、新女院、家音院、大法院をはじめ、すべて仏道東廟637宇、大津の民家1853軒、うわかわいそう、民家巻き添え、智勝大師円鎮が唐の国から招来した一切経7000余巻、おお、これが残ってれば国宝だったのに、仏像2000体余りが瞬時にして煙と化してしまったのは悲しいことであった。書店の奏でる五妙の音楽も長く突き果て、龍神の受ける三つの熱の苦しみも嫌ますことと思われた。相当大きなお寺だったんですね。続き第三段原文。それ三井寺は、近江の義大寮が私の寺たりしを天武天皇に寄せ立て祭りで五願となす。本仏も可能帝のご本尊、しかるを精進の弥勒と聞こえたまえし、教体和尚、和尚、160年おこのおとて、大師に付属したたまえり、年田天上、マニ法殿より天下り、はるかに龍芸下生の暁を待たせたもうとこそ聞きつるに、子はいかにしつることどもぞや。大師このところを伝法勘定の霊石として、池水の水を結びたまいし、ゆえにこそ、三井寺とは名付けたれ、かかるめでたき成績なれども、今は何ならず、県密周に滅びてがらんさらに後もなし、三密道場もなければ霊の声も聞こえず、一毛の花もなければ、赤の音もせざりけり、宿老石徳の三好は驚愕に怠り、呪法僧正の弟子はまた教行に分かれんだり、寺の長理円慶発心王は天王寺の別当をもとどめられさせたも、その他総合13人欠陥ぜられて皆検非違使に預けらる。同時は筒井の上名名手に至る、ま、名手に至るまで34人流されけり、かかる天下の乱れ、国土の騒ぎ、ただごととも覚えず、平家の世の末になりぬる戦病やらん、とぞ人申しける。現代語訳。一体三井寺は、遠く遡れば近江の義大寮、すなわち軍事長官の候補者、大友の安らまろの私寺、私寺であったものを天武天皇にご寄進申し上げてご願事となしたもの、寺の本尊も天武天皇の念事物たる弥勒菩薩像であった。ところが精進の弥勒と言われた兄弟歌唱が160年修行をして智勝大師、すなわち円鎮にこれをお譲りになったのである。智勝大師がこのところを伝法勘定の霊地と定め、池水の水を汲まれたことによって三井寺と命名をされたのだ。このようにありがたい成績であるが、今は県密の仏教が滅んで伽藍の跡もない。思想は修行学問を怠り。
思想から法を受け継ぐべき弟子もまた教門教坊から遠ざかってしまった。三井寺の長理円慶法親王は天王寺の別当を長寺された。まあ、罷免みたいな感じですかね。その他総合13名が総監を取り上げられ、いずれも検非違使の長に引き立てられた。同時は筒井の上名坊明秀に至るまで30人余りが入るの刑に処せられた。かような天下の乱れ、国土の騒ぎはただごとではない。というのも平家の世ももはや末になる前兆であろうかと人々は語り合った。サムネイルを少し見ていきましょう。三井寺炎上、も持人王と、宮様ですねと、頼政をかくまった三井寺へと智盛を将軍、忠則を副将軍とした平家の軍勢、六原軍ですね、が攻めてきて、それを三井寺は迎え撃ちます。ついに夜には寺内に押し入り、道具に火をかけたので全山が炎上してしまった。非常に悲しいお話ですね。ということで、ちょうど平家物語絵巻の第4巻が終わりました。おごれる者も久しからず、平家滅亡まであと4年9ヶ月。作為平家巻の第4終わります。ありがとうございます。一旦切って続き5巻目に入りたいと思います。お疲れ様でした。